はいどうも、ファイプロ実況の時間がやってまいりました。今回は前回に引き続き団体対抗戦の第2試合となります。前回は青コーナー WMW 軍が勝ちましたので1対0という状況です。第2試合はシックスメンタッグマッチですが、少しルールが違うのでその説明だけしておきます。決着方法は3カウント、オーバーザトップロープはオフ、試合時間は時間無制限、試合本数は1本、コンピューターレベルが6、コンピューターのスピード、ゲームスピードが100です。ロープチェックがオンですが、ここのイルミネーションですね、これだけオフ、オンになってます。でこれは負けた方のレスラーが3カウントかギブアップを取られたレスラー、もしくは KO ですね、されたレスラーがリング外に出てセコンドにつくという状態になります。セコンドは基本的にはちょっとだけ手を出せるんですけども出せれないと、試合には介入がほとんどできないということになるのでかなり不利になります。で最後1人になって最後まで残ったレスラーがいるコーナーポストの方の勝ちということになるわけですね。考えられるのは3対3から3対2になり2対2になりとかっていう展開もあれば、3対2になり3対1になって1人ボコボコにされるという展開もあるでしょう。それ以外のルールは通常ルールと変わりません。では早速試合の方を始めたいと思います。試合開始です。さあではこの試合についてはレフェリーは和田恭平さんにお願いしています。さあ第2試合いきなり始めました。レスラーの紹介の方をしておきます。青コーナー WMW 軍の方は今出ている高山義弘、なんかね首から下が動かないっていう状態でいう報告はかなり衝撃的でしたが、が今出てます。であとはマンモス鈴木、これはアントニオ猪木とジャイアント馬場がいた時に四天王と言われたうちの一人でしたが、結局幻のレスラーと言われた未完の大器というかいろいろ力道山の時代ですよね、の弟子であったはずです。でもう一人は石川修司、現役バリバリのレスラーですがでかくてデスマッチもできてうまくて飛べてもうすごいんですね。僕はすごい好きなんですけど、唯一本人も認めてる花がないというのが石川修司の特徴かもしれません。対する赤コーナーの SWA 軍については今出ているレスラーがブラッドエンジェルですね。で今タッチしたのがブレン・フレミング。ブレン・フレミングについてはエディットを作る時の一番モデルになってくるレスラーとして有名、有名ではないでしょうか。でもう一人ヒゲを蓄えているのがサム・ブロックス選手です。さあ試合時間の方は3分が経過しましたが、まだ今のところお互いまだ一巡、これで S、ごめんなさい、 WMW は一巡したところですね。さあ今回の試合でいくとやはりこのブレン・フレーミングあたりがどれだけ、飛べるかとかそういうことになってきますね。石川修司としては後半に相手のダメージを与えていけば大技がたくさんありますので、まあちょっと有利としては WMW の方が有利かなと思うんですが、しかしこの試合形式はギブアップもしくは3カウントで負けたレスラーが1人ずつ抜けていくという形ですので、最初にどちらが抜けるかというのがかなり気になります。あとはカットプレーがありますので、このカットプレーの設定がどうなっているかですね。実はあっと大技が決まりましたね。巻き込んで投げる、投げていきました。さあここで石川はたまらずタッチをしました。今度出たのは高山、おしかし変わったばかりの高山にジャーマンを浴びせています。ブレン・フレミングとしてはいいですね、かなり気を吐いているという感じでしょうか。あとしかし早くタッチが出ました。カットプレーに出ましたね。しかし WMW は一向にカットプレーに出ませんが、
これはそういう設定というわけでもないですけどね。まだ余裕があるということなのでしょうか。おっと珍しい高山と鈴木の2プラトンが見られました。そしてこの鈴木というレスラーは意外と強いんですね。無冠の帝王と僕は勝手に呼んでるんですけども、まだベルトは何も一つも巻いてないんですけど、実はかなりの実力者で、相手の動きを止めてからストレッチ技に持っていくというようなプロレスをすると僕は思ってるんですけど、打撃がそれほど強いわけでもないんですが、この大きな体でジャーマンじゃないや、コブラとかマンジとかグランドのヘッドロックとかっていう地味な技なんですが、それを後半になるとバンバン決め始めて相手にギブアップを迫ります。さあ足いいですね。そしてこのマンモス鈴木の特徴は、なんていうんですかね、レスラータイプというんですかね、がジャイアントに設定されているはずで、相手の技をこう受けないわけじゃないですけども、こう食らわないような設定をする設定じゃないですね、食らわないような動きをすることが多いですね。さあグラウンドでのエルボー力強いですね。かなり上から叩きつけるような、これはたまらずカットプレーに出てきました。さあ WMW も出ますが、これは一歩遅いですね。まあ別にプレーが悪いわけではないんですけども、まだ余裕があると取るべきでしょうか。さあ試合時間の方は10分経過となりました。さあマンモス鈴木もタッチをして、今度は高山が出ます。さあSWA の方もタッチをしました。2人ずつが出て、おっといいですね。なんとなくこう2人で同時にバックを取って何か決めるかと思ったんですけど、全くなかったですね。さあここでサンブロックスとしては大技を決めていきたい。高山ちょっと疲れているか、タックルが決まった、いいですね。さあフォールに行くが、これはカットプレーに入ります。高山バックを取って、出ましたジャーマン、大きな弧を描いた。これはあと 2.9 までいった。今良かったですね、高山選手がカットプレーのレスラーを引きつけていくという、いいですね。なかなか面白い、今ので3取れてたら珍しいものが見れましたが、さあ高山はもう一度ジャーマンに来ました。アースト、ここでクリティカルが決まりました。さあこうなったレスラーはどうなるか、ちょうど私は見たかったところですね。このまま寝たままになるというのか、いいですね、これは面白い展開です。ただまあどちらにしろレスラーはこれで2対3という状態になって、 WMW 青コーナーの方はレスラーが3人残った状態で、赤コーナー SWA の方はレスラーが2人という状況になりました。さあこのサム・ブロックス選手は寝たままでどうにもならないんでしょうか。本当の和田恭平ならこれは絶対に転がしてでも外に出すと思いますが、このまま時間が進んでいきます。もう本当に言い方はあれですが完全にお休み状態です。このまま起きることはないのでしょう多分。さあ2人になってかなり不利になった SWA 赤コーナーですが、さあなんとかカットに行って、この辺になってくるとカットが多くなるということは逆にダメージを食らう可能性があるということなんですよね。コーナーで待機してる間は多少ですが体力気力が回復していくはずですが、これがこのようにカットプレーに行って技を食らってしまうといいです。このですね、今ブレーンフレーミング選手は技を食らってしまいました。これをすることによって回復が遅れます。さあ試合時間は15分になりました。おっと珍しい2人ロープに飛びましたが、これはおっと出ました、クロスアーム式のジャーマンですね。さあカットプレーに出ない、あーっとこれは厳しい、 SWA の方は1人になりました。もう3対1のボコボコの状態です。時間の問題かと思いますが、ブレン・フラミングはまだ諦めていません。
SWA としては意地がありますから。さあハリケーン式投げていってダブルアームスープレックスホールドなるが、これは関係ない。試合権利があるのは石川だ。さあ石川ロープに投げたが、しかもまた鈴木に引き込まれていった。さあ自軍に持っていくが、自軍にはもう誰もいない。さあ気を吐くブレンフラミング、フレミングロープにトップロープに乗ってボディープレス、カウントが入るが2、おあっとカウントは2です。なんとか頑張ってますね。ブレンフレミングとしてはもう回復ができませんから、攻め続けるしかありません。さあダブルアームのホールに行ったが、これもカウントは2、カットプレーには入れていません。さあコーナーポストにもたれかけさせて、しかし投げ返して、おっとロープに投げた。気を吐いてますね。気合は入りました。まだやれるぞ、まだやるぞっていう感じでしょうね。さあジャーマンで投げるが、これはブレイク、なんとも非常です。そしてマンモス鈴木が、おっと逆打ち、これは厳しいぞ。さあ石川に渡してロープに投げるが、これは返ってきたところにいない。さあこの間に、あとまだ投げる、いいですね。ブレンフレミング一人でも食ってやろうという感じでしょうか。カウント入る、あーとしかしマンモス鈴木カットに入ってストレッチ技、しかし試合権利があるのは高山。試合時間は19分を超えました。相変わらずサムブロックスは寝たままです。しかしロープに投げて帰ってきたところ、お、これはちょっと不思議な今動きしましたね。しかしこれはブレン・フレミング選手は腕が落ちているような気がするのは気のせいでしょうか。ちょっと今の見ている状態で分かりません。さあジャーマンが出ました。カットプレーに入るが、これは3決まりました。いやー圧倒的な力の差と言ってもいいでしょう。試合時間20分16秒、高山義弘によるエベレストジャーマンスープレックスにより試合の方は決まりました。残念ながら第1試合と第2試合を勝った WMW の勝利がここで確定してしまいました。 SWA としては団体存亡の危機となりました。もうほぼこれで決定ですね。ただまあ、残り2試合ありますので、これで諦めてしまうのではなくて、残り2試合タッグマッチとシングルマッチで、あ、そうか、逆に残り2試合を SWA が連勝してシングルで勝てば、これ大逆転がまだあるという状態ですね。はあ、なるほどということですね。というわけで今回の第2試合は見事 WMW の勝利となりましたが、まだ団体対抗戦の勝敗はまだわからないという状態です。では次タッグマッチもありますので、ぜひお楽しみください。乞うご期待。ではまた。